ございます。あずみです。はい、というわけで今回はですね、前々から話してたんですけど、琵琶湖大ナマズを狙うということで、とあるメーカーから声をかけていただいて、そちらの今日は事務所にお呼ばれしています。今からね、潜入したいと思います。ベベルの奥間ルカさんです。はじめまして、奥間ルカです。よろしくお願いします。こちらがベベルのアジトということで、結構秘密な場所なんですよね。そうですね、プライベート空間。プライベート空間、この空間見てください。いいですね、これ。ガチャガチャなんですか？そうなんです。A、B、C。あ結構ね、A もいっぱい入ってて、この下にいる疑惑なんで、映像が。というわけで、こちら、5枚コインもらったんで、これ回していきたいと思います。売り切れにします、これ、僕。ね、はい、出ました。あー、かわいい。かわいい。あー、いいね。あ、D 出た。あ、D 出ました。やったやった。狙いのが出た。もう一個D 出たら本当にあげるから。ね、欲しいじゃん。ぶっちゃけ。来い、来い。D だ。お、出た。やったー。はい、イエーイ。はい、というわけでね、こちらのポスターをね、ルカさんのサインいただきました。ありがとうございます。これでもね、視聴者プレゼントはなしで、僕のベッドの横にこうやって貼ってるんで。こうやって寝ながらこうやって見るんで、これ。大丈夫です。いいよ。それで大丈夫だから。それで大丈夫。はい、というわけでね、ベベルでめちゃくちゃ有名なルアーがありまして、それがね、こちらになります。これはルカさんどういった？はい、こちらタンケット J という羽物ですね。特に人気なルアーとなっております。これ僕もめっちゃ欲しいと思ったんですよ。ありがとうございます。デカハネモンってビッグスキラーじゃないですか。はい。やっぱりそうダッですね。チしかりアベンタしかり、こういうタンケットにしかり、やっぱ割と簡単にでかいのが釣れるルアーなんですよね。僕めっちゃ欲しいなと思って。皆さん多分欲しいと思う。これなかなか本当手に入らないんですよ。ヤフオクとかでも出回ってないじゃないですか。そうですね。僕下手したらヤフオクで1万円出しても買おうと思ったんですよ、これ。高くなってますもんね。そうでも買えないぐらいのものなんですけど、今回はこの動画を見てくれた人のためにちょっとプレゼント企画、これ僕がちょっといっぱい買いまして、プレゼント企画で出したいと思います。ね、僕と、ルカさんのサインを書いて、何個買おうかな、じゃあ。これが一応アジト限定のジェラルミンウィング、ちょっと羽の種類がいいものに高級なものになっております。で、こちらラスイチの色と、これもアジト限定、これは販売してたか。これはグローで夜光りますので、ナマズ釣りとかにも最適な。でも遠投しても夜でも見やすいカラーです。じゃあ一殻ずつ僕買います。ありがとうございます。さっきの黒も買っていいですか？はい。黒は僕が使います。使います。これが僕が使いますね。これ動画で全然使います。ありがとうございます。では、6、2、3、4、5、6個。6個のお買い上げで、はい、ありがとうございます。普通にこちらタンケットを6つ僕購入しました。で、これは僕が買います。これもらいます。で、友蔵にも1個あげたいんで、友蔵にも1個買う。で、これ今日一緒に来てくれてる友蔵にプレゼントということで、はい、というわけで、こちらですね、5個タンゲット J があるんで、これをプレゼント企画、この動画でプレゼント企画にしたいと思いますね。で、今からここにルカさんと僕のサインを書かせていただくんで、プレゼントの応募方法はですね、チャンネル登録と高評価をしていただくこと、そしてこのね動画のコメント欄に欲しいですという旨をしていただければ、その中から抽選でという形にしたいと思います。皆さんよろしくお願いします。お願いします。俺自分のルアーに書いちゃった自分のサインちょっと書きにくいですねうわ、うまい、はい、僕のこの殴り書いたようなこんな可愛いですね、やっぱりいい感じですね。それ友蔵どうだった？じゃあ後で綺麗に消しとくんでもです僕が買います。これもらいます。で、友蔵にも1個あげたいんで、友蔵にも1個買う。で、これ今日一緒に来てくれてる友蔵にプレゼントということで、は
はい。というわけで、こちらですね、5個ターゲット J があるんで、これをプレゼント企画、この動画でプレゼント企画にしたいと思いますね。で今からここにルカさんと僕のサインを書かせていただくんで、プレゼントの応募方法はですね、チャンネル登録と高評価をしていただくこと、そしてこのね動画のコメント欄に欲しいですという旨をしていただければ、その中から抽選でという形にしたいと思います。皆さんよろしくお願いします。お願いします。おはようございます、あずみです。はい、というわけで今回はですね、前々から話してたんですけど、琵琶湖大ナマズを狙うということで、とあるメーカーから声をかけていただいて、そちらの今日は事務所にお呼ばれしています。今からね、潜入したいと思います。ベベルの僕はルカさんです。はじめまして、ロコマルカです。よろしくお願いします。こちらがベベルのアジトということで、結構秘密な場所なんですよね。プライベート空間。プライベート空間。この空間見てください。いいですね、これ。ガチャガチャなんですか？そうなんです。A、B、C。結構ね、A もいっぱい入ってて、この下にいる疑惑なんで、映像が。というわけで、こちら、5枚コインもらったんで、これ回していきたいと思います。売り切れにします、これ僕。ね、今日アジト限定のジェラルミンウィング、ちょっと羽の種類がいいものに高級なものになっております。でこちらラスイチの色と、これもアジト限定、これは販売してたか。これはグローで夜光りますので、ナマズ釣りとかにも最適な、でも遠投しても夜でも見やすいカラーです。じゃあ1カラーずつ僕買いますね。ありがとうございます。さっきの黒も買っていいですか？はい。黒は僕が使います。これが僕が使いますね。これ動画でも全然使います。ありがとうございます。では1、2、3、4、5、6個。6個のお買い上げで、はい、ありがとうございます。こちらタンケット6つ僕購入しました。でこれは、はい、こちらタンケット J という羽物ですね。特に人気なルアーとなっております。これ僕もめっちゃ欲しいと思ったんですよ。ありがとうございます。デッカ羽物ってビッグバスキラーじゃないですか。はい。やっぱりダッチしかりアベンタしかり、こういうタンケットにしかり、やっぱ割と簡単にでかいのが釣れるルアーなんですよね。僕めっちゃ欲しいなと思ってて、皆さん多分欲しいと。これなかなか本当手に入らないんですよ。ヤフオクとかでも出回ってないじゃないですか。そうですね。僕下手したらヤフオクで1万円出しても買おうと思ったんですよ、これ。高くなってますもんね。そうでも買えないぐらいのものなんですけど、今回はこの動画を見てくれた人のためにちょっとプレゼント企画、これ僕がちょっといっぱい買いまして、プレゼント企画で出したいと思います。ね、僕と、ルカさんのサインを書いて、何個買おうかな。じゃあ鳥の板書いてました。あーかわいいかわいい。あーいいね。あ D 出た。あ D 出ました。やった偉いのが出た。もう一個D 出たら紛争にあげるから、ね、欲しいじゃん。めっちゃけ来い来い。D だ。お出た。やったー。はいイエーイ。はい、というわけでね、こちらのポスターをね、ルカさんのサインいただきました。ありがとうございます。これでもね、視聴者プレゼントはなしで、僕のベッドの横にこうやって貼ってるんでこうやって寝ながらこうやって見るんで、これ大丈夫です。いいよ、それで大丈夫だからそれで大丈夫。はい、というわけでね、ベベルでめちゃくちゃ有名なルアーがありまして、それがねこちらになります。これはルカさんどういった